午前中辻元議員がいろいろ言ってました従軍慰安婦の問題でございます。この慰安婦問題がですね、官憲が介入したと誤解させた最初の記事というのは平成4年のこの記事なんですね。慰安所軍関与を示す資料と。ところがこれですね、この資料よく見てみますとですね、これはそうじゃないんですね。この資料というのはですね、悪徳業者が募集に関与しているようなので注意するようにというそういう通達なんですね。全く逆なんですよ、逆。当時のですね、朝鮮を見てみますとですね、道議会選挙8割以上の人が朝鮮人なんです。中西南道の知事、ここにありますように初代、6代、8代、9代、10代、そして昭和20年に至るまで全部朝鮮人でした。他の道も同じようなものでした。そしてこの手順の警察ナンバー2の警部と高等警部も朝鮮人が務めていた。このような体制で官憲の強制連行というのはですね、考えられないんじゃないですかね。